おはようございます。おはようございます。いきなり君らがまた問題児2人が猫を連れてくるとは思わなかったよ。名前何にしようか、早いな考える。視聴者に募集はい、ということでね、今日はさ、猫のメインなんじゃなくて標本作りでしょ、はい、うん、危ない、はい、ということで、ね、標本作りやってくださいよじゃあこれで猫の目をつけます。で、内臓を抜き始めました。レイちゃんはすごい顔で見ています。うん、気持ち悪い。椅子から落ちそうなんだ。なこやっていいよ、これレイちゃんやってよ。エビの背負ったみたいなもんで。あ、取れた、うん、そんな感じ。そしたらめっちゃ可愛い、確かに。でシューターで床に置いてたらちょっとジャンプしてくるよ。さっきジャンプした。もう何しに来たんだかよくわかんないんだけど、とりあえずじゃあ猫の名前決めましょう。そうだね。おい、足だ。いろいろ保護センターとかいろいろあの手この手を今いろいろ調べてもらったりしたんですけども、とりあえずレイちゃんが持ち帰ることになりました。それでその後いろいろ里親とかを探すそうなんですけどね。寝そうじゃん、もうこの子。泣かなくなった。かわいいね。元気そうだね。なんか別に怪我してとかではなさそうだけどね。あ、佐野さんのお尻に鉢。え？大丈夫。という感じです。じゃあまあ、とりあえずレイちゃんが持ち帰ることになったそうです。また持たなきゃ。この線の保護センターと、いろいろ深いつながりがあるので、ペットシートを貸してくれました。皆さんちなみにこれを見た方、博物館に猫は持ち込まないでくださいね今日はちょっと特例ということで、普段は対応できませんのでよろしくお願いします。とりあえずそれなんか入れてやったらリュックがしょんべんだらけになっちゃうんじゃない。しょんべんしないでしょ。あ、そうするでしょ。子猫だもん、ね、はい、ブンマーはして。俺も子猫を扱ったことがないからよくわかんないけど、ブンマーはして。まあ、でもそんな佐野さんも昔犬を学校に、ね、え学校に犬を連れ込んだことが子供の頃ありました。だから今ちょっと手伝いしてあげようかなと。どういう状況で君らがこれを拾ったのかよくわかんないんだけど、なんかニャーニャー聞こえたから行ったら好きだ。あ、そうなんだ。でも近くに親がいなかったそうなので、そんでこういう状況になったそうです。取れた。いいもの見せたけど、実はね、ここで、うん、鳥がさ、巣食ってんの。白石綺麗。ほら。は？ほら。え？は？は？は？本当だ。え？待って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 。ほら。え？きゅ、え？泣けよ。なんか泣けよ。気持ちよ。親が不在の間にちょっと。え、餌は？親がちゃんと世話してる。え？来るの？触っちゃダメ、触っちゃダメ。え、飛んでくるの？飛んでくる、飛んでくる。え？わお。だから、触ると多分人の匂いがついちゃうから、多分、うん。え、これ何？もううちこの、あの猫顔。猫で頭がいっぱいやん。はい、という感じです。まあ、皆さんそんなこともあるということで、引き続きチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますよ。あのね、もう名前募集してあげるよ、しょうがないから。猫の？うん。猫の募集するそうです。今日決まるかもしれない。よろしければ。コメントください。もうその前にレイちゃんが名前決めちゃうかもしれないけど、はい、うんこになっちゃうかもしれない。それはやめて、うん。